誰とか忘れたけど、ま、でも確かにそのこの町で美しい女性、うん、5本指には入りますね。おお、その内訳は戦争が起こりそうだから僕は聞かないよ。なんかすごいいっぱい来ましたよ人が。なんかいっぱい来たよ。あれ？え？フジスター？フジ子は分裂したのか？フジ子さんいなくない？ピカしますか？それで俺人と会ったの初めて。礼拝に来られたんですかね、あの方々。信心深い方なの。ええー、きっとそうだと思います。皆さんどなたか存じ上げないけど。ちょっと私も知らないですね。うん。まあまあまあ別にね、構わないけどね。見てはいけないものを見たから、見てはいけません、あれは。そうそうだね、見てはいけないね。じゃあ目線そらしとこう。うん、見てはいけないものです。ぽい感じ。お、ほら。狼よ。やっぱ礼拝に来てるんだ。何のことかわからないかもしれないが、最近配信が終わって3時ぐらいにラーメンを食べてしまっています。あ、これ懺悔だ。私をお許しください。懺悔室じゃないのに懺悔してる。ここ懺悔室じゃないよな。ここ懺悔室じゃないの。え、ミスったもしかして。教会。ラーメン。ラーメンだけにね。ラーメンだけに、ね。ラーメンだけ。確かに。愉快な方々だ。愉快だ、愉快ですね。うん。じゃあ一人でやったの。恥ずかしいじゃん。いや、あれ、ね、でおばさんじゃない。いなんか出てきましたね。ラーメン。ラーメンっつったね。今日なぜか生徒に退学を申し付けてしまった。なぜか。ラーメン。やったんだよ。ラーメンって。あれは見てはいけないものスペトロ君。うん、いやちょっと待って、なんも考えないけどな。うん、エグいってこのノリ。あ、でも奥に白い人と黒い人がいるからな。やべ、どうしよう。ラーメン。思い出してみたら、僕昨日朝起きて。朝7時ぐらいから背脂多めの豚骨ラーメンを食べました。そう、こいつもラーメン食べてんな。ラーメン。ラーメンはね、みんな大好きですからしょうがない。そうだね、そうだね。ラーメンだ。やっぱラーメンか。信心深いですな、あのお三方でも。信心深いのか。うん、いや、わざわざね、こんな場所に来て。そちらにいらっしゃる白いお洋服を着ている方も何か懺悔してみたらどうですか？僕かな。人か、神からのお告げです。神からのお告げなのかい、そうか。じゃあ僕も行かないといけないじゃないか。なんか私にも聞こえたわ。うん、何なんだろうな、これ。
神よ。いい声してる。友人たちとあまりにも楽しいゲームをしすぎて、最近夢の世界の家族をおろそかにしている自分をお許しください。重た。重て。ちょっといい加減にしないとそろそろ本当に怒られる。しっかり懺悔。ダメだよ、それ。絶対ダメだよ。しっかり懺悔。レイベン。レイベン。レイベンなの。レイベンって言ったの。人生ゲームはほどほどにですね。レイベンって言ったの。レイベン。レイベン。レイベンうまいよ。そこのジャージ姿の女。もう一度私に問いかけてみなさい。なんか聞こえ、脳に何か響いてきた。なんだ。ああ、神よ。私に話しかけられたのは何故？何したのあいつ。身に覚えがない。何故でしょうか。神と。え、聞こえないな。神と会話してるけど。おかしいな。こっち見ないでいただけます？見るなよ。なぜこちらを見るんですかね。夕日に向かって。ラーメン。ラーメンかい。ラーメン。ペドロ君、我々もそろそろ出ます？なんかよくわかりませんね、もう。いや、もうでも退散したから。あ、本当だ本当だ。よかったよかった。よかったのか？よかったのか。